開いてますけど、誰か食べたでしょう。ナス。ナス2個。2本目です。これぐらいでいいかな。まだちっちゃいですね。ナスは他のナスはなしです。あら、ブロッコリーですけど、どうしようかな。花が咲きそうになってまして、切っときましょうかね。ブロッコリー切っちゃいます。ドン。よいしょ。よいしょ。よいしょ。OK です。来ました。ちょうどいい大きさだと思います。